皆さんお疲れ様です。収益利他型 YouTuber のゆうすけです。山本太郎さんが被災地入りしたことは僕のチャンネルを見てくださってるほとんどの方がご存知かと思うんですけど、その現地入りした初日のポストが大炎上してものすごい勢いで叩かれたんですよね。で、初めに結論から言わせていただくと、今起きてることも入管法改正案の時に山本太郎さんが一人で体を張った行動を示したあの時と同じ構図なんですよね。与党も野党も国民を本気で救う気がないことがバレては困るがために、与野党を結託して山本太郎さんが一人で登ったはしごを外す行動に出ている。今回がその時よりさらに悪質なのが、山本太郎さんのはしごを外すことによって国民を本気で救う気がないっていうことに加えて、自分たちが災害を前にして無能であることまでもごまかそうとしていること。せっかく党首会談を開くのに議員運営委員会に席を持つ政党だけっていう、令和や社民党をのけものにできる都合がいい枠組みを設けて、6つの与野党が集まって、立憲の泉健太さんにはもはや驚きませんが、共産党の C さんまでもが一緒にスクラムを組んで、山本太郎さんが自分勝手な行動をしてる困った政治家であるかのように演出して、全員が作業服コスプレしてやってる感のアピールだけは忘れず、被災地に行くのは当面自粛しましょうと結論付けることによって、政府の初動の遅さ、道路がどんな状態かなんてことはこの規模の地震なら素人でも想像つきますが、発災から丸2日経っても救護ヘリを飛ばすことすらしていない。さらには岸田総理が生放送のテレビ番組に出演して総裁選の抱負を語ったりだとか、新年会を3連チャンしてたっていう大失態を野党までもがフォローする役割に回っちゃってるんですよね。これでもまだ与党も野党も茶番って言われて、野党の皆さんは反論できるんですかね。国民の命がかかった1分1秒を争う状況にもかかわらず、能登半島地震なんていうネーミングにしていることにも被害の規模を小さく見せたいごまかしが含まれていると感じていてですね、これは能登半島大震災って呼ばれるべき災害ですよね。なんていうか、僕がこの時集まった党首の一人だったら恥ずかしくて二度と表を歩けないぐらいの気持ちになりますけどね。自分のポジションや安定した生活を守りたい気持ちはそんな羞恥心をも上回るのかと、自分自身や自分の家族が瓦礫や土砂に埋もれてても当面自粛に賛成できるのか、ぜひとも聞いてみたいんですけど、そもそも自粛要請が出てるのに勝手に現地に赴いたっていう批判をされてる方々は、かえって足手まといになるかもしれないことを聞き入れず、闇雲に被災地に入ったわけではなく、現地の NPO が山本太郎さんに要請したことだっていう事実を確認していただきたいですし、カレーを食べたことを批判されてる方々は、山本太郎さんが晩ご飯の炊き出しに誘われた事実っていうものを確認していただきたいですし、そんなカレーを食べたかどうかみたいなことを切り取ってまで山本太郎さんをやり玉に上げざるを得ないぐらいに令和つぶしに必死だとも言えるんですよね。そしてそういう人々が偶の根も出せなくなったのが、現地での緻密な聞き取りと
これまでの災害ボランティアの経験に基づいて導き出された1月8日の提言ポストなんですよね。かなり長文で濃密なポストを長谷川ういこさんが要点を押さえてまとめてくださっているので、ちょっと拝読させていただきます。震災現場に入り、当事者の皆さんの声を聞いて回った山本太郎代表からの提言をまとめました。現場に行くこと、声を聞くことの大切さを改めて感じます。一緒に国や石川県に伝えていきましょう。1、検問の設置と交通のコントロール、住民とその家族、特定の支援団体、行政、政府関係者、それから業務委託を受けている業者、報道など復旧復興に関わる関係者以外は一定期間能登半島への出入りを制限する。ボランティア受け入れに関しては主要駅からシャトルバスを出し、ボランティアセンターとのピストン輸送を基本とするべきである。 2、 大幅増員のプッシュ型支援、物資の滞りの原因のすべてが交通渋滞と説明されているが、それだけではない。問題は集積された物資をそこからどう分配するかが交通整理されていない。これこそが最大の目詰まりの原因である。必要なところに必要な物資や支援が届くためには、誰がどこにいて何が必要か理解しなければならない。それを達成するための人的経済的リソースを国が責任を持って全面的に支援するべきである。被災者丸投げに近い復旧復興はもうやめていただきたい。 3、 ニーズを聞き取るではなく支援メニューを示す。ニーズを聞き取って対応するとは聞こえがいい。でも実は丸投げに近いことを意識していただきたい。細かくメニューを示し、国の支援の具体を説明、伴走することを求める。 4、 いつまでにできるか見通しを示す。要望は水、食事、トイレ、お風呂、電波が最も多かった。加えて欲しいものは見通しだった。 5、 現場を見て安心させる。 6、 与野党の現地入り自粛に関して被災者に聞いた。意味がわからないんですけど、どうしてですか？ヘリで来ればいいじゃないですか、との意見が相次いだ。総理の被災地訪問の見合わせに対して現場を直接見て被災者の声を聞いてしっかり取り組むと約束をしてほしい、との声が多かった。 6、 最悪の事態を想定。今日から雪は降り始め、明日には積雪予想20センチの市町村もある。降雪、積雪の中、道路の修復や復旧作業は困難。加えて通常時、除雪作業は地元建設業者なども請け負うという。除雪作業と復旧作業の両輪を回せると考えるのは現実を見ているとは言えない。 7、 ノウハウあるものの雇用、経済的支援、災害省などを立ち上げ、現場で活動する NPO などのエキスパートを国が雇用、または活動への経済的支援を 100% にするなどし、そのノウハウの蓄積を始める。今も被災地で身を粉にする人々の善意にいつまで甘えるつもりか。使命感の搾取をいい加減やめなければならない。 8、 いわゆる避難弱者への配慮、女性や高齢者、障害者、病気がある人、薬が必要な人に対する緊急的な支援や配慮が必要であることは言うまでもないが、現場ではそこまでカバーできる状況でないことが気がかりである。ここにおいてのサポート人員増も絶対的に必要である。詳細はぜひとも山本太郎さんのポストを確認してみてください。概要欄から当該のポストにアクセスできるようにさせていただきます。はっきりしていることは、現地に行ってみなければわからないことは必ずあるし、現地からじゃなければ日曜討論で岸田さんがおっしゃっていたきめ細かな支援、優先順位として何が必要とされるのかを知って政府に伝える人が必ず必要ってことですよね。それにしてもシンプルに、もっとシンプルに思うことは、山本太郎さんのような人が非難される社会って
つくづく病んでるし壊れてるなって思うんですよね。冷やかしや火事場泥棒ではなく、シンプルに困ってる人を助けたい、そのために自分ができる最善策や経験値や人脈をもとに導き出して行動してる人を安全地帯から攻撃したり嘲笑する社会って狂ってますよ。批判されるべきもっと重要な問題が山積みにもかかわらず、何としてでも山本太郎と令和新選組の評判を落としたくて仕方がない熱意だけは伝わってくるこの頃ですね。その一方、令和支持者ではない人、山本太郎のことは嫌いだっていうような方々が、今回に限っては山本太郎が正しいっていう趣旨のポストをしているのを結構多く見かけてですね、水道橋博士やウーマンラッシュアワーの村本さんや俳優の高岡壮介さん、鮫島さんや原口和弘さん、小西博之さんなんかの援護射撃もありがたかったです。最後に山本太郎さんの提言を補足する、高井幹事長のポストと、昨日の日曜討論の串渕真理さんの2024年に向けての訴えをご紹介させていただいて、今回の動画を終えたいと思います。与野党6党の党首会談で、国会議員の被災地視察の自粛を申し合わせたと聞き、腰が抜けるほど驚いた。確かに国会議員が大勢のスタッフ、時にはマスコミを引き連れてパフォーマンスで行う視察は被災地にとって迷惑でしかない。しかしそんな一部の不埒な国会議員のせいで、今回の山本太郎代表のような国会議員として極めて大事な行動を制限していいはずがない。2018年7月の西日本豪雨災害の時、私は国会議員として秘書と2人で発災翌日から2ヶ月間被災地を回り続けた被災自治体の首長や職員を訪ねて、国、政府への要望を聞いたり、避難所を訪ね、被災者からの切実な声を聞き、それを国と地方自治体へ届けた。具体例をいくつか挙げると、1000人以上が避難する避難所を訪問した際、テレビが1台もなく、情報が入らないので何とかしてほしいという要望を聞き、すぐに知事に伝え、テレビを設置してもらった。また、ある避難所では、届くはずの段ボールベッドが届かずに困っていた。市に問い合わせると、経済産業省が用意し、自衛隊が運ぶ計画だったようだが、いつまで待っても届かない。そこで私が経済産業省と防衛省に直接連絡し、この問題は解決した。この他にも、被災者や被災自治体の首長、職員からの要望を、どれだけ国会質疑で大臣に伝え、国、政府の担当者に伝えてきたか。災害時には国会議員にしかできない仕事、役割がたくさんある。単なる視察ではなく、被災地でリアルタイムで起きている問題を自らが持つ権限と人脈で一つ一つ解決していく。そしてその合間には今後の復旧復興対策や将来の防災減災対策に生かすための提案を聞き集める。こういう活動は一般のボランティアではできない。足手まといになるから自粛しようなどと考えること自体、国会議員が自らを無能でありパフォーマンスしかしていないと認めているようなもので恥ずかしい限りだ。続いて令和新選組の串渕共同代表です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。能登半島地震について聞きます。被災地への支援、何が必要でしょうか。はい、地震で犠牲になられた方々にお悔やみを申し上げるとともに、被災地の皆様に、心からお見舞いを申し上げます。令和新選組では山本太郎代表が現地入りしています。被災地の混乱を知ってほしい、あまりに政府の対応が後手後手で命がないがしろにされているという、緊急要請が災害対策の最前線にいる NPO から入ったからです。国民の命に責任を持つ国会議員が現地に行くのは当然です。発災4日目、700人に対する一食の食料配布がおにぎり1個だった
こうした避難所もあったそうです。これは政府の災害対応の現実を物語っています。総理も現地に行くべきです。与野党党首会談に令和新選組には声がかかりませんでした。今は非常時です。平時のルールを踏襲して少数政党を排除するというのは与党のみならず野党にも危機感が感じられないと言わざるを得ません。また総理は会見で未だ原発について一言もコメントしていないのは異常です。地震のたびに国民を不安にさせる原発は廃止する、これが最大の災害対策です。自民党の派閥の資金問題ですね、政治資金パーティーをめぐる問題、どう受け止め、再発防止に何が必要か、いかがでしょう。はい、この問題はですね、違法行為を自民党が組織ぐるみで長年継続していたという疑惑なんです。国会議員が法を守らないのですから、法律を規制するという法律以前に法治国家そのものが問われます。世間では85歳の高齢者が181円のおにぎり1個を盗んで逮捕されています。裏金作りで違法行為をした政治家を1円でも許されるべきではありません。さらに検証すべきは事実上の巨額の献金とこの30年の政策との関係ですね。財界の言うままに消費税増税のたびに法人税が減税されてきた。そして雇用の流動化が進んで非正規雇用者が4割となりました。その結果日本は6人に1人が貧困、1人当たりの GDP は G7 で最下位、賃金が上がらず年金では暮らせない社会になってます。腐りきった自民党政治から法の支配を取り戻すことが必要です。すべての汚職議員を一掃する、それが政治への信頼と再発防止の第一歩です。物価上昇を上回る賃上げの実現に何が必要ですか。はい、政府ができる賃上げをまずは先行すべきです。一つは全国一律の最低賃金1500円を実施する。中小企業には国が徹底補填します。企業の 95% が使ってない賃上げ税制よりもよほど効果的です。2点目は公共人材の賃金引き上げです。非正規公務員の賃金を上げ、特に介護士や保育士の賃金を月10万円アップすれば民間の賃金引き上げにも波及します。政府の決めた介護士月6000円アップでは話になりません。一方で少子化対策、これには何が必要でしょう。はい、はい、少子化対策こそですね、将来への不安、これを安心に変えていくことが必要です。まずは積極財政で児童手当を所得制限なしに3万円、教育の完全無償化、そして奨学金の返済チャラ合わせて20兆円規模、これをスピーディーに実施する、これこそが異次元というものです。しかし政府の子ども未来戦略は、医療保険への1兆円上乗せですとか、また医療、社会保障サービスカットなど、結局は国民負担が増えてるんですね。さらに4年後には安定財源として、消費税増税が待ってます。私の国会質疑に対して政府はそのことを否定しませんでした。消費税、それを財源に少子化対策することは論外です。外交について日本が果たすべき役割は何ですか。はい、まずウクライナの戦争とガザの攻撃の即時停戦、そして東アジアに戦争を起こさせないことです。日本周辺の安全保障状況が厳しくなっているとはいえ、アメリカと中国のどちらかのみに組みすること、それはかえって戦争のリスク、そして核攻撃のリスクを高めてしまいます。広島選出の総理の年頭会見では核廃絶について一言もありませんでした。一方、私が昨年参加した核兵器禁止条約の第2回会議では画期的な政治宣言が採択されているんです。核抑止力は安全保障政策として間違っているという戦争の時代に突きつけた強烈なメッセージです。しかし日本政府は今回もオブザーバー参加を拒否、唯一の戦争被爆国としての外交を放棄していると言っても過言ではありません。岸田政権で日中韓首脳会談は一度も開かれていません。北朝鮮を含めて東アジアの安全保障の協議の枠組みを作る、その努力もなしにですね、防衛増税を国民に押し付けるのは間違っています。徹底した平和外交と対話が必要です。最後に簡潔に伺いたいんですが、野党の中での協力どう考えますか。令和新選組はこの国を守るとはあなたを守ることが始まる、これが我が党の理念であり、今回の国会そして選挙でも徹底的に追及していきます。まずは経済です。積極的な財政、
30年間国を再生させた根本原因である消費税を廃止し、物価高を抑えて需要を増やし、景気対策で、賃金を上げていく、これが最大の目標です。最低でも、消費税、減税、今 6割の国民が求めています。令和新選組が先頭に立って、戦っていく、体を張って戦う野党は令和新選組しかありません。ありがとうございました。ありがとうございました。